ここまで負けなしの両チーム1対1同点のまま推移。水戸の場合はどれだけ川田の視界を遮れるかですかね、はい、その水戸の選手膝をついて壁を作っています。七が狙ったゴール決まった。左隅劇的逆転、男七が収めた。外段抜けていったような感じしますね、高橋。ゴールキーパー川田動けず、外ですね、左側ですね。清水が小倉をちょっと押したような形ですね、はい、壁の左を、これは川田どうもできないですね。抜け出し、七今季2点目が直接フリーキック。高さ的にもやっぱキーパー全く見えてないと思いますし、はい、